この番組は光圀社長と社員たちが世間で話題になるであろうおすすめ情報をいち早くキャッチし皆様にお届けする番組です。京介、はい、京都で大阪で止められてた人いたの。社長どうも。どうも。いろんなやっとて。えらいびっくりした。今日は何のご用でって言われてはりましたね、下で。三つ国ですねって言われたわ。受付で止められた社長を訪ねてきたのは落語家の笑福亭哲平と笑福亭京介。今日はそしたらね、うん、落語のこの大喜利のお遊びの一つのあいうえお作文っていうのを挑戦しましょうか。何かテーマを決めてあいうえお作文するんで、はい、やっぱり光圀社長ですからスーベールでいきます。なんでやるの。スベレとか、ほらごめんなさいごめんなさい、ついつい口が滑ってしまいました。口が滑りすぎだぞ。ごめんなさいごめんなさいごめんなさい。お題はスベルではなく光圀で京介が挑戦。京介さんいきますよ、はい、光圀のみ、みんなを楽しませようと出したギャグがほう、つ、つまらなかったのでお客さんの好感度を下げてしまった。しかし、おう、く、苦し紛れに出したギャグがおう、とうとう来ました。最後、はい、に、人気も下げた。ただただ下げたよ。苦しんだ。しかしの意味がないわ。この後光圀社長があいうえお作文に挑戦。落語のお遊びの一つあいうえお作文に挑戦中の3人。お題は、うん、我々3人共通してる松竹、うん、松竹、はい、やっぱり社長は最後の句を。あ、なるほど。てっぺんなんで目や。私ですか、はい、21年目です。21年目や、まあまあな、気をつけや。18年目です。18年目、26年目や。26年目。大師匠じゃん。松竹を3人で分担しお家を担当する光圀社長、芸歴26年目のお手並み拝見。松竹の松、松という字に命をかけ、ち、力を入れずに笑いを取ろうと。く、くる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 回ってみました。ほんまにリズムだけでやるよ。ほんまにリズムだけでやらはったわ。素晴らしいです。これ素晴らしいんですか。これ素晴らしい。ちょっとただただ自信をなくしております。鉄平と京介からあるお知らせがあるそうで、娯楽商人というユニットを組んでおりまして、はい、5つの楽しい、笑う人と書いて娯楽商人でございます。すごいですよ。このユニットライブがですね、はい、今年12月24日クリスマスイブでございます。クリスマスイブや、はい、大阪心斎橋パルコ14階にございますスペース14で公演することになりました。お昼2時開演となっておりましてね、はい、映像とか映像で、で音使ったり、はい、照明使ったり、5人の羽織を脱いでくる、あ、もうかっこええわあれ。ありがとうございます。古典落語はもちろんします、うん、だって落語は言うたら個々のだからユニットでなんかってドライブしようもないんじゃないですか。あのね、古典落語には必ずオチというのがあって、うん、オチを言うとそこから物語は進まないですよね。 そうですね。その後の物語を我々自分らで考えてそれをリレーしていくという、あ、落語のその後という。へー、だから去年ジュゲムのその後をやったんですよ、はい、あれ小学校ね、はい、低学年ぐらいでオチ終わるんですよ、はいはい、ほんでその先知りたいでしょ、はいはい、大人になったジュゲム、はい、それを僕らが考えて作ってオチまで持っていくという。そうなんです。5つのパートに分けてっていう、おのおの創作でやる、おのおの創作持ち場を決めてやるんです。あ、なるほど。じゃあもうちょっとね、皆さん行っていただきたいなと思いますけど、じゃあそやな、僕もちょっとギャグで、落語でギャグいくか。おお、謎かけとかしてちょっとパシッと。いや嬉しいな。お父さんのスーツとかけまして、お父さんのスーツとかけまして、お母さんのブラウスもかけます。お母さんのブラウスもかけます。その心は、いっぱいかけてめちゃかけハンガー。
なんのこっちゃねねえのねえのドゥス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 、これがなんのこっちゃねんのその子ってこと。京介、俺ら12月24日自信持てたな。持てた、ありがたい、ありがとうございます社長。ありがとうございました。いや、ねえには思わない。